ざいます。そしてこの礼拝に参加してくださっている方々、おはようございます。こんにちは、こんばんは。先週はハワイチームが使わされておりましたけれども、祝福されました。そして今回は日本から、そしてロスから、ニューヨークからというようにパーラー秋元牧師の国だとして5名の方が使わされておりました。とても祝福で、され、また虹を何度も見せてくださったんですね。で、一人の方が信仰告白をして救われたということがブログにも載っておりました。で、ニューヨークから浅野牧師ご夫妻が使わされたんですが、行きは20時間かかったっていう、なんでそんなにかかるのかなと思ったら、ロスですね。で、トランジットに8時間もかかったそうで、なんと20時間かかってハワイに行ったということですけど、帰りはホノルルからニューヨークまで直行便で11時間で帰れるということだったので、よかったなと思いました。で、ホノルルの街と海をタンタラスの丘というですね、とても景色がいいところで、街とそれから海が見える、そのタンタラスの丘に行って皆さんが行ってるんですけれども、そのことを、聖歌の中でパウル牧師が言ったんですね。で、パウル牧師が今日はタランタランの丘に行きましたって言って正式な名前はタンタラスの丘なんですけどね、タランタランの丘に行ったって言ってみんな爆笑したということで、かえってそういうのでも緊張してたのがパッとほぐれて、またそんなのも面白いなと思って、タランタランの丘ってタランタランって多いらしいですよね。正式にはタンタラスの丘、とても景色がいいところです。ブログをご覧になった方お分かりになると思うんですけれども、とても祝福されました。お祈りを感謝いたします。で、今日早速ですね、1分動画、今日は教会館なんですが、まず1分動画を見ていきたいと思います。お願いいたします。皆さんこんにちは。今日は教会館についてです。教会というとステンドガラスに十字架がシンボルの建物と思っている方々も多いと思います。もちろん教会というと建物のことも指しますが、本来の教会という言葉はギリシャ語でエクレシアと言います。エクレアじゃありませんよ。それは呼ばれた人の集まりという意味です。つまり教会とは人々のことを指すのです。キリストを信じた人は神様の子供になります。教会はキリストの体で、頭はイエス・キリストです。クリスチャンは大きな全体としてのキリストの体の一部、世界の教会の一部であると同時に、一つ一つの教会、例えば東京アンテオケ教会の一部なのです。ですから私たちは個人として主と交わるとともに、身体の一部として主と交わることが重要なのです。これが主との正しい関係なのです。教会にはキリストが満ちているのです。ですから教会には神様の力と祝福が満ち溢れているのです。ありがとうございました。今日は教会館ですね。教会はギリシャ語でエクレシア、教会の頭はキリストですね。で、私たちはその身体の一部分です。で、教会という時にですね、今1本動画で言ってたんですが、2つあるんですね。で、キリスト教というとカトリックがありますね。それからギリシャ正教があります。それからプロテスタントですね。プロテスタント、この全部ですね、この救われた人たちですね、これを全部一緒にして教会、普遍的な教会ですね、これ教会と言います。で、もう一つは個々の教会ですね。各教会、個々の教会、
から私たちは兵庫フィラデルフィア教会ですから、例えばこのアンテオ家と東京アンテオ家とか、その兵庫フィラデルフィア教会とか、このように教会というと2つの呼び方が2つありますね。ですからこの中の一つであり、この中の一つであるということを覚えていただきたいと思います。そしてですね、私たちがこの救われると、神との関係なんですが、2つの関係を持って私たちは神から祝福を受けます。2つの関係を持って私たちは神から祝福を受けますね。で、まず神ですね。で、私たちはこの救われた時、個人として神の子供となりますね。ですからこの個人として神との関係を持ちます。そしてもう一つはこの教会の一部ですね。身体の一部ですから、教会の一部として神との関係を持ち、そしてそこから祝福を受けます。ですから両方から祝福を受ける、これが私たちの神との関係ですね。個人として恵みを受け、教会の一部として恵みを受ける。で、個人として、神の子供として祈ったり、また感謝したり、聖書を読んだり、また従うとか、いろいろありますね。あと教会の一部としてこの2つがあります。ですから教会に、属してない方、クリスチャンでもおられますが、その方はこちらの部分の恵みを失っているということになるんですね。で、教会の恵みってとても大きいですので、そういう方がおられましたら、教会の恵みってことも語っていただいたらいいと思います。で、この飯というのはこの教会ですね。この教会を通して飯が来るんですね。ですから私たちの飯というのは個人ではなく教会を通して飯が来ます。飯働き、これは全部教会を通してきます。ですから教会を離れての飯や働きはないですね。で、パウロ牧師はたくさんの働きをしておられますけれども、あれはパウロ牧師個人の働きではなく、東京アンテオク教会というその教会に与えられた飯ですね。ですから飯働きは全てこの教会を通して、教会を離れて飯働きはないということを覚えていただきたいと思います。今日はこの教会ですね。教会はエクレシア、エクレではないですよって言ってますと、エクレは美味しいですけどね、エクレシアです。では今日の1分動画は教会でした。じゃあ白馬キャップを、はい、お願いします。私を包んでくれる、乾いた心が満たされる。いつも私のそばにいてくれるから。I always believe in you.
ってしまう束の間の命と永遠の命とを交換するのは意味のないことです。お武家様もどうぞキリシタンにおなりになってください。毎晩のようにこっそり訪ねてきたのです。彼らとの交流はアン・イスクさん、臼木少将や松山常次郎代議士といった政界にもありがとうございました。今年も3月1日からですね、3日水曜から金曜日の日程で白馬スネルモイキャンプが、開かれます。スネルモイ道路所ですね。で、賜物のセミナーとか実践、また映像祭もあります。また朝夕の正会もありますし、各種のセミナーもありますし、また外でスキーやスノボーなど遊ぶこともできます。たくさんプログラムがありますので、どうぞご参加ください。この賜物のセミナー実践ですね、これら実際にこの奉仕の働きにとても重要ですね。また映像なんかもこれから大きく用いられていますので、これは、とても奉仕に重要なプログラムです。で、私たちは奉仕を通して立て上げられると聞きますね。また奉仕を通して神をさらに深く知ることができます。ですから奉仕というのはただ働くだけではなくてとても恵みの中ですね。ですからどんどん奉仕を与えられる奉仕を受け取っていっていただきたいと思います。で、今年もですね関西でバスをチャーターしていきますので行かれる方は山森牧師に申し込んでいただきたいと思います。で今も映像にもありましたけれども、今回からホームページから参加申し込みできますので、どうぞホームページからも申し込んでいただきたいと思います。それから、3月の終わりですね、27日から4月1日月曜日から土曜日の日程で感謝と賛美とリバイバルキャンプが今年も開かれます。で、このキャンプというのは他教会の方でもノンクリスチャンの方でも参加できるキャンプですので、どしどしご参加いただきたいと思います。それで飛行機会社がユナイテッド航空とシンガポールと全日空と3つの飛行機で行くんですが、ユナイテッドの、
最初のですね12万3800円と35席、これはもう埋まりましたので、もうこの席は取ることできませんので、その都度席を確保していきます。値段がこれでいけるかちょっと上がるかもしれないと思うんですが、そのようになってますので、この最初の35席はもう埋まってしまったということですので、よろしくお願いします。で今回は何年か一緒だったと思うんですが、そこと違うんですね。ホテルがトーランスというところにあるホテルに今回は滞在する予定になっております。このトーランスというところはなんか日本人がたくさん住んでるなんか地域らしいですね。でそこのホテルに今回滞在します。でホテルの近くに大きな日本食のスーパーがあるということを言ってましたので、食べ物も、自由にこう、調達できるのではないかなと思っています。で感謝さんとリバイバルキャンプなどで朝夕の盛会がありますし、またハリウッドの路上ライブもあります。去年はスプレンダーの方7名でしたかね、行かれました。今年もやはり森牧師をご家族で行くって今宣言しています。で、またゴスペルショーケースでブラザー・スティーブ氏が来てくださって賛美を見てくださいますし、またブラザー・スティーブ氏の後ろにアメリカの芸能界があるんですね。ですからそこで、どんなふうにこの道が開かれていくかとても楽しみだと思います。で去年はですねチャーチ・オン・ザ・ウェイのプレイヤーチャペルは行くことできなかったんですね。でも今年開かれました。ですから今年はチャーチ・オン・ザ・ウェイでプレイヤーチャペルで祈ることができます。でこのチャーチ・オン・ザ・ウェイですけれどもジャック・ヘイフォード氏の教会ですね。で今は2万人ぐらいの教会というふうに聞いておりますけれども、以前礼拝出席者がゼロになったことがあったんですね。でその時にこのジャック・ヘイフォード牧師が祈っておられた。その時に聖霊がこの雲のように街道を覆ったんですね。で四隅に天使が降りてこられたっていうことを聞いています。でそれから教会が大きく成長していったということで行かれる方は四隅にすごくこう臨座があるということをいつも聞いておりますので、ぜひ四隅で祈る機会が与えられたらと思います。なんかその四隅の臨在っていうのは、パウル牧師がおっしゃってたんですが、オリーブ山とか黄金門で祈るその特別なこの霊の感じ、その感じを受けるっていうことをおっしゃってました。示されている方、ぜひ、ご参加していただきたいと思います。信仰の踏み出しを見える状況ではなく、神様が示してくださっているなら、ぜひ信仰の一歩を踏み出していただきたいと思います。それでは今日のメッセージに入らせていただきますけれども、今日は司会者の方に読んでいただきましたけれども、第一テサロニケですね、5章の16、17、18、とても有名な箇所で何度もこの箇所は開いて、メッセージも聞かれたと思いますけれども、今日はここから、お話しさせていただきたいと思います。でここで5章の16、17、18で、いつも喜んでいなさい、絶えず祈りなさい、すべてのことについて感謝しなさい、このように言ってるんですね。ここではまずいつも喜んでいなさい。いつも喜んでいなさい。そして次に絶えず祈りなさい。絶えずですね。そしてすべてのことについて感謝しなさい。このように言っています。ですから喜ぶ、祈る、喜ぶ、祈る、それから感謝ですね。で喜ぶにもいつも喜んでいなさい。いつも喜んでいなさい。で祈りも絶えず祈りなさい。絶えず祈りなさい。また感謝することは全てのことについて
全てのことについて全てのことに感謝しなさい。このようにここで言っています。これはその、18節の後ろにありますが、これがキリストイエスによって神があなた方に望んでおられることです。このことを神は望んでおられるんですね。で、望んでおられるとともに、しなさい、喜んでいなさい、絶えず祈りなさい、感謝しなさい、このように命じていることです。望んでおられるとともにこの命令している言葉ですね。で、私たちがこの何か命令するときに相手のことを思って命令するときもあります。でも時には自分のために自分の都合がいいように命令することもあります。例えばすごくこうお酒飲む方とかいろいろいますけど、ヘビースモーカーの方とか、例えばヘビースモーカーの方に体に悪いからやめなさいという場合は、その方の体調、その方のことを思って言ってるわけですね。で、こういう場合は言われた方も受け入れやすいんですけれども、逆にこの自分のために命令するときっていうのはなかなか相手は受け入れてくれないと思うんですね。時々私もありますね朝起きてなんかまだあんまり人に会いたくないの時にどなたかが来ると夫にちょっと出てとかね行ったり、寒くて買い物に行きたくない時にちょっと買い物行ってみたいな、なんかそういうこと皆さんあると思うんですね。なんかね、でそれは自分の都合ですよね。でも私たちはその相手のことを思う時と自分の都合で言う時があるんですけれども、でも神様の命令っていうのは全く違うんですね。神様の命令っていうのは本当に私たちを愛してくださって、私たちがこの祝福恵みを受け神の技を見るために神様は命令してください。だから神様の命令は私たちにとって全てそれは益になってくる、恵みとなってくるわけですね。で、ここで最初に喜んでいなさい、いつも喜んでいなさい、いつも喜んでいなさいですから、眠っている以外はいつも喜んでいなさい、こう言ってるんですね。で、どうでしょう、いつも喜んでいられますか？いろんなことって日々起こりませんか？今日来るまでになんか嫌なことが起こったっていう人も中にはおられるかもしれないですね。なんかちょっと不愉快なことが起こったとか。でもそのようにいろんなことが起こるんですけれども、でも神様はいつも喜んでいます。このいい時だけではなく、いつも喜んでいます。で、そういうふうに言っています。で、なぜいつも喜んでいなさいと神様がおっしゃるかっていうと、神様は私たちに最高のこの日々を用意してくださっているんですね。だから一日一日もう最高の日を与えてくださるんです。だから喜んでいなさい。こんな素晴らしい計画をあなたの前にある。今日こんな素晴らしい一日をあなたの前に用意している。だから喜んでいなさいっていうことを言ってるんですね。でもその時に何が最高かなと思うかもしれませんけど、神様が与えてくださるのが最高なんですね。それを場によっては信仰を用いていないためにその最高を見ていないということはよくあると思いますけれども、神様は最高最善を毎日用意してくださる。ですからいつも喜んでいなさい、そのように言っているんですね。で、私たちを愛してくださっているので、私たちの祝福のために何でもしてくださるんです。この私たちがあれやこれ願うことが全て私たちの祝福ではないのです。それは御心っていうところがありますけれども、私たちの祝福のために何でもしてくださるんですね。で、私たちは全ての罪が許されています。永遠の命の約束が与えられています。また問題や困難があっても全て解決すると神様は言ってくださる。で、その問題困難さえも益になると神様が言ってくださっていますね。ですから喜ぶんです。最高の一日一日が与えられ、永遠の命が与えられ、問題困難も解決し、それらも全て益になる。だから私たちは喜ぶわけですね。で、いつも喜ぶ。でも実際には喜べない時って結構あるんですよね。そうじゃないでしょうかね。いつも喜ぶって言ってても、なんか怒ってる時とか悲しんでるとかって落胆してる時とかあると思うんですね。でも私たち
この自分の力ではできません。でもいつも喜んでいなさい。神様が命じることっていうのは私たちができないことは命じないんですね。できることを命じる。ですので私たちが神の助けを受けていくときに私たちはいつも喜ぶことができる。でここでまずいつも喜んでいなさい。そのように言っています。今度17節では絶えず祈りなさい。またこれはさっきはいつもでしたけど、今度は絶えず祈りなさい。絶え間なく祈りなさいということを言っているんですね。で今年度私たちに与えられた言葉はヤコブ書2章の17節にね、信仰を用いるということを神は語ってくださいました。で信仰を用いる中心的なものは祈ることと聞き従うことと感謝するということ、それが中心ですね。で祈るっていうことは神の恵み祝福を体験するこの大きなポイントとなっていきます。でそれとともにこの聞き従うということはとても重要なんですね。でこの聞き従うための土台は祈りです。祈りがなければ聞き従うことができません。祈って神が何を示し何を求めておられるか、何を語っておられるか祈って聞いていくわけですね。だから聞き従いの土台は祈りです。ですから祈りっていうのはとても重要です。でここで絶えず祈りなさいって言ってますけれども、そう一日中私は祈れないと思うかもしれません。確かに言葉ではずっと祈ることができないですね。でも私たちは威厳で祈ることができます。で言葉の祈りが祈りの中心ですが、威厳の祈りはその言葉の祈りを助けますので、ぜひ威厳の祈りも用いてここで絶えず祈りなさいって言ってますので、祈っていただきたいと思います。で威厳の祈りっていうのは霊の祈りですので、私たちが何かしていてもその祈ることができます。で私はよく来る間この車の中約30分ぐらいの時間ですけど賛美したり、時には予言を語ったり、また祈ったりしながらこう来るんですね。で車を運転しながら言葉で祈ることは十分できますけども、他の方は分かりませんけど、私は料理しながら言葉で祈りながら料理するということができないんですね。で料理って次から次にこう手順とか量とか考えてますので、言葉で祈りながら料理することはできないんですが、威厳で祈ってたらもう自由に料理もできます。ですから威厳っていうのはいろんなことができますので、威厳の祈りを用いていっていただきたいと思うんですね。で威厳の祈りっていうのは確かにどこでも祈れるんですけれども、周りに人がいる時にあんまり大きな声で祈るとやっぱり妨害になりますので、そういう時はやっぱり声を抑えて、また威厳の祈りは声に出せなくても口の中だけでも祈れますので、ぜひ威厳の祈りも用いていっていただきたいと思います。そうでないとここで言っているように絶えず祈りなさいってそこができませんので、言葉の祈りとまた威厳の祈りを用いて祈っていただきたいと思うんですね。そして次は今度は全てのことについて感謝しなさいというんですね。もう全て良いこと悪いこと全てのことについて感謝しなさいって言っています。でこの祈るっていうことと祈り求めるということと感謝するということ、このことを見るときに時には混乱が生じることがあると思うんですね。で私も以前求めてこのことを感謝してるのに、でもこれを変えてくださいって求めていいのかなってそういうふうに思ったことがあるんですね。問題でも許されている問題を感謝してるんだけども、この問題がなくなるようにっていうふうに祈ってる時に、感謝してるんだけどなくなるように祈るってなんかぶつかってるんじゃないかなと、そういうふうに思ったことがあるんですね。でもそれは違います。もしそういうふうに思われる方がおられたらこのように理解していただきたいと思うんですね。で例えば今今年は去年からずっとインフルエンザがなんか警報レベルだったか警告レベルなんとかレベルになったのかいろいろ見て、今結構ここら辺で流行ってるんじゃないでしょうかね。インフルエンザ流行ってると思うんです。休校したりなんかそんなしてると思うんですね。で例えばインフルエンザが流行ってもし自分がかかってしまったとしますよね。そして高熱が出たとか頭痛がするとか、その時はそのかかってしまったそのインフルエンザにかかったことを感謝するんですね。神様インフルエンザにかかってしまいました、かかったことも感謝します。高熱が出ていることも感謝します。
また頭痛がすることも感謝します。この目の前に起こっていることを感謝します。でも神様、この熱が下がりますように、インフルエンザが癒されますように祈っていきますよね。これは別にぶつかってるわけじゃないんですね。だから起こった、今インフルエンザにかかったこの現在の状況ですね、これを感謝して、これから先はもう明日は元気になるように、あと1時間後には元気になるようにというように、その将来これから先のことを求めていくわけですから、決して感謝しているのに祈ったらぶつかるっていうことはないので、そこを理解していただきたいと思います。ですから問題だったら問題が許されていることも感謝しますが、その問題が今度解決するようにっていうふうに祈っていくわけですね。それは決してぶつかることではないので、そのことを注意していただきたいと思います。で、ここで全てのことについて感謝しなさいって言ってますけれども、この感謝の祈りには段階があるんですね。感謝の祈りには段階があります。まず起こったことですね、そのまま感謝していくわけですね。ですからインフルエンザにかかったらインフルエンザにかかったように、ですから起こったことをまず段階1として起こったことですね、起こったことをそのまま感謝する、これが1段階目ですね。でこれは結構なさってると思います。感謝の徹底がなされているので。でもここで終わらないで発展させていっていただきたいんですね。で次はそのことの後ろに神の素晴らしい計画がある。起こったことを感謝して、その起こったことですね、これはその後ろに起こったこと、その後ろに神の素晴らしい計画があることを感謝、その後ろに神の素晴らしい計画があることを感謝。これで2段階目に進めていっていただきたいんですね。そして3番目というのはそのことの上に今度は神を褒めたたえてください。そのことのゆえに神を褒めたたえる。これが段階を追った感謝ですね。このようにして段階を追って感謝を進めていっていただきたいんですね。で車を運転する方っていうのは一回も捕まったことがないと思うんですが、でも結構有料ドライバーって多いそうですね。割合にしたらすごく多いそうですけれども、例えばスピード違反でもし捕まっちゃったとしますよね。がっかりしますよね。点数じゃない、たくさん罰金が来ると思います。でもその時にですね、まず捕まったことを感謝。神様、スピード違反で捕まっちゃいました。そのことを感謝します。神様、反則金が4万円きます。それを払わなければいけません。それを感謝します。あと点数が減点されます。そのことを感謝します。まずこの起こったことをそのまま感謝しますよね。で次にその後ろに神の素晴らしい計画があることを感謝する。ですからこの後ろに神様の素晴らしい計画があります。このことを通してさらにこの素晴らしい神の計画が表されていきます。私は今まだそれを見ることができません。でも私がそれを見たら驚くでしょう。でこのようにして発展させていくわけですよね。で全てのことは益になると神様が言ってますから、そういう根拠のもとにもう発展させていくわけです。そしてその素晴らしいことが起こったということを通して、今度はそのことのゆえに、この捕まったそのことを通してさらに素晴らしいことが起こる。
その起こることを感謝し、そして今度は起こったことを感謝して、そして主を褒めたたえていくわけですね。ですからこの神様は素晴らしい、このことを通して素晴らしいことをしてくださいました。もうあなたは常に最高最善のことをしてくださいますと言って神様を褒めたたえる。まず起こったことをそのまま感謝し、その後ろにある神の素晴らしい計画があることを感謝し、そのことの上に神様あなたを褒めたたえますと言ってこの褒めたたえていく。でこのようにして段階を追って感謝をなしていっていただきたいと思います。そして、この段階を踏んで、これだけでも感謝なんですが、段階を踏んでいくことを通してさらに、このより神の祝福が表されてきますので、ぜひこの感謝の祈りも段階を踏んで進めていっていただきたいと思います。で常にですね、神はこの私たちを愛してくださり、最高最善の人生を与えようと、そしてそれを備えてくださっているんですね。ですからここに書いてあるように、いつも喜び絶えず祈り、全てのことについてそして感謝していっていただきたいと思います。また聞き従うということもとても大事ですので、聞き従いつつそのことを成していっていただきたいと思います。で自分の力ではできません。頑張ってもできません。それは1日2日はできるかもしれませんけれども、続けられませんから、もう自分の弱さを認めて神により頼んで、そしてこれは神が私たちに望んでいることであり命令していることですので、ぜひこのことを成していっていただきたいと思います。それではこれで終わります。天のお父様、今日はこの第一テサロニケ5章の16、17、18から感謝すること、祈ること、また、喜ぶこと、神様あなたがこのことを語ってくださったことありがとうございます。私たち自分の力ではできませんけれども、神様あなたにより頼み、あなたの助けの中で日々喜び、また祈り、感謝していくことができるように、そしてあなたに忠実に聞き従う歩みを全うしていくことができるように導いてください。この時を感謝し、主イエス・キリストの皆を通してお願いいたします。アーメン。それではいつものように癒しの祈りの時を出していきたいと思います。罪があってはこの祈りが抜かれないことがありますし、またこのごくわずかですが罪の原因で許される山になります。また私たちすべて罪人と聖書を見ておりますので、今ここで罪の悔い改めをしていきましょう。共に祈りましょう。また神様は私たちの願いを聞いてくださいますので、今ここでご自分の癒しを願う方、他の方の癒しを願う方、この求める時を持ってまいりましょう。祈りましょう。天の父の神様、今あなたのこの場にご臨在され、癒しの働きを豊かになしてくださっていますことをありがとうございます。どうぞお一人お一人の体に触れ、精神に触れ、完全なる癒しと解放を与えてくださいますようにお願いいたします。イエス・キリストの皆によって病の力を打ち砕く、イエス・キリストの皆によってお一人お一人の体と精神に働く病の霊をされ、イエス・キリストの皆によってお一人お一人の体と精神に癒されんよ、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 癒されんよ。イエス・キリストの皆によってお一人お一人の精神と体の癒しを宣言します。感謝します。感謝してイエス・キリストの皆を通してお願いいたします。それでは祝祷を持って礼拝を取りたいと思います。
を賛美し、祝福を受け入れたいと思います。父なる神の愛、聖霊の親しき交わりが私たち一同と共に今より常しえまでもあります。